どうも、ピオキングです。今近所の人が隣で草刈りをやっています。致命的です。発狂しようもんなら通報されます。無人島に行って実況したいです。ちゅうことで今日はこんな感じで実況していきたいと思いません。そしてもう一つ、ピクミンチョね。今日はこのコースやっていきます。レフトオーバー4はバースデーミール、誕生日の食事の残り物ということですね。でさっきも言った通り、マジで今近所の人が草刈りをやってるんですよ。だからあんまり大きい声は出せないかもしれないんですけど、外の様子を見ながら実況していきますね。外の様子を見ながら実況ってなんだ、悪いことでもやってんのか。それじゃあやっていこうか。クリア率は 0.83%。 そんで超今更なんだけど、ゲームの BGM と僕の声量のバランス、みんなからしたらどうなんかなって聞きたかったんですよ。例えば僕の声がうるさすぎて BGM が聞こえないみたいな、まあ見てる端末によって違うと思うんだけど、そこだけちょっとコメントくれるかな。今後また調整していくかもしんないから。これ左隠しブロックとかあるんじゃない。いやないのか。じゃあこの上行ってみようか。キノコ様進めねえじゃねえか、開幕起動か。僕もねスマホで自分の動画を見て、毎回じゃないけど確認はしてるつもりなんですよ。音量調整とか、あここつまんなかったな、カットすればよかったなみたいな。でもさ、マジで見てる端末によって全然違うから、もうそういうの困るよね。もう全部統一してほしいわ。キャー、これ思ったんだけど、この場所に置っておくじゃん。そしたらキノコ状態のまま先に進めるね。早速ガマを見つけちゃいました。でもこのまま砲台を抜けれるかな。まあ抜ければしないよな。まあいいか、一旦チビになって先に進めませんけど。これもしかして、おい出られねえって、出せって。出せ。いやそっちがねえって。ならばここは走っていくまでよ。走っていければいけるんじゃないの。やっぱりね、なんか強制的にしゃがんでしまうんだよな。やべ、挟まっちまった。きっつ、これ結構連打をしなくちゃ先に進めないのか。これは、あちょっと待って、なんかやれん感覚する。やっぱ出てきたよな。多分この下バレーが邪魔してるんでしょ。ですよね。今日めっちゃ楽しそうなコースだね。彩りとかも良くない。左にたくさんの花を設置してますけど、可愛らしいと思いますよ。まあ、コース自体は全然可愛くないんでしょうけど、でこれはちゃんとオフなるなってくれるね。でパウ様が出てきた。あこのパウで、あパウ取れないの、すくい上げれないのかな。これゆっくりいってみようか。お願いマリパウ様。一度引っかかってしまえばもうこっちの分よ。この場所でパウをキャッチしてブラパウ倒す。でこの土管の中を入れるのかな。もう一個パウキャッチできたけど、このパウいらないんじゃない。邪魔になってくるような気するけど、まあいいか、一旦ハテナブロックを叩いてみよう。そしたらあのキノコを取れということですかね。んー、このキノコか、バテー。舐められてる、煽りプレイされてるキノコ様から。まあドアに入ってってみよう。どっちも違うような気するけど、ここはどこ。スタートじゃんけん、もう一回やり直せってか。もう今度はキノコ出てこないって。イシュエジそんなんしてもさ、イシュエジ降りてこないの。はい様、この辺におったらキノコが取れるんじゃない。いやそうだよな、ここで簡単にキノコ取れます。いや右から行くと思うんだけど、この右のドアも気になんない。ごめん、ちょっと入ってっていいかな。多分罠だと思うんだけど。あまりちバカにしてんのか。久しぶりですね、こんなに人をバカにしたようなコースは。やっていて楽しいですよ、笑いも起きるしね。この上は何かあるの。テレサが、テレサが出てきたっていうことはもう罠に引っかかったのか。なんか積んだような気しかしねえな。いや、いけるか。そういや小学生の頃かな、運動場の雑草をみんなで抜きましょうっていう授業があったんだよね。いや真夏によ、今考えたらあれ体罰じゃない。めちゃめちゃしんどかったよ。普通さ、なんだこのさ、お前らなんだった。しかもさ、それ体育の授業にあったんだよ。小学生の頃の体育の授業って言ったらさ、昼休みみたいなもんじゃん。サッカーできる、野球できるみたいな。それなのに真夏に雑草さ、ただの体罰だって。でこれも体罰起きるんでねえの。こんな狭い場所に入りたくねえよ。普通にボブヘイ取らせてくれる、取らせてくれるね。早くこれを壊して、あー戻ってくんだって。あー、小学生がゲームしてるのを隣で見てるような実況をやっていきます。そのボブヘイはバネが通り過ぎた後に投げれば大丈夫なんだよ。そうそう、やればできるじゃん。上手上手。でそこはね、走っていった方がいいよ、バネが来るから。え、マリオのプロになれるんじゃない。ほらほら、うわうまいうまい。
じゃあ次もどんどん行こっか。あ、中華あんじゃん。本当にマリオのプロになれると思うよ。でここは2分の1だね。まあどっちに行っても多分外れるかもしれない。こんなん勘で行った方がいい。楽しそうな方に行こっか。いや楽しそうな方は罠だと思うな。こっちがいいと思う。上のドッスンは、そうやって様子見ておこっか。上手上手。さあ土管に入ってて多分こっちが。ごめん。もうそんなに怒んないでって。あーもうコントローラー投げちゃダメだって。全部制作者が悪いんだから。今度はねお兄ちゃんがやってみようか。叩き取ってあげる。大丈夫大丈夫。お兄ちゃんこれでもねマリメのプロだから自称だけど。まあ見ててよゆうたくん。ここは矢印は信用しない方がいいって甘いよ。ほらほら葉っぱが来たでしょ。あー頼むどっか葉っぱないから。こんなことか。来い来い。全部来いなんだろ。分かってんだよ。せめて叩け。どの場所に葉っぱが落ちてきた。このハスナブロックのところとか怪しくない。なるほどこれが目印になってんのか。さあ飛んでいきますよと。いや絶対上から何か来る。トッスンとか。いや来ないで。じゃあ飛んでっていい。絶対何か来るってもう怖いよ。大丈夫帰ろー。でさっきから思ってたんだけどこの埋まってるトゲヘッド何絶対バグだろあれ。あんなの設置できるんだ。じゃあハテナの場所に行ったら一旦下がる。そしてもう一回ダッシュ C の上に上がろうけ。またハテナがあったら僕はすぐに下がるよ。遠くに何もなさそう。じゃあ上に行こうか。上に行かせて。分からんのよ見えない場所からポンポン罠が来られてもさ。じゃあ左の方に逃げておいて爆発させる。なんで今度爆発しないの。え当たってもいいから上に行けっていう感じなんかな。それとも急いで行くみたいな。もう急いで行っちゃおうか。この場所フラワーが出てきてる。あのフラワーいるような気がするな。頼むなんか出てきてる。ワンダップはいいって特に意味がないんだからさ。ほらフラワーいるじゃん。そもそもよ結構土管に近づかなきゃいけないんだけどこの状態でファイヤー出してくれんのか。出してくれるんだね。敵とかだったら出ないような気がするんだけど。じゃあここは一個一個溶かしていこうか。大丈夫かな。何も来ないかな。なぜお前は今出てくる。待て待て待て。あらまた星繰り出してやろうか。逃げるな。さっきさあのチョロップ上がってこなかったよな。でもこの氷を溶かすことによって上がってきますみたいな。いやすごいねこの仕組み。初めて知ったかもしんない。さあ進みますよと。でこの土管に入れっちゅうことですね。土管に入れませんね。えじゃあど下か。意味わからんだよ。こっちの土管に入るのかな。いや右の土管もねラルって書いてるからなんか違うような気するんだけど。でもここ以外なんだそのマーク。バランだ。あれやられてなくない。なるほどこっちで合ってたのか。っていうことはここでオンオフシードそろそろ中間ポイントがあると思いますよ。いやブラバが出てくれたまったくなバブちゃんなんだね。さあのピースイッチを持っていくかいいだけ。どうしようか持っていこうか。タイミング良すぎんたまりよ。まあどうしようかこのピースイッチ持っていくのか持っていかないのか。いやまあもう持っていこうか。もう踏んでもやられる持ってってもやられる未来しか見えないわ。でチェックポイントねこの先にあるのか。でも緑の土管だよな。赤の土管から出てくれっていうことは分かってる。ドロップホールド持って落とせっていうことかな。ピースイッチは分かるかってそんなの。ピースイッチを左下に落とせばよかったってこと。アンチ知り耐久系上等じゃねえか。何この簡単な知り耐久。えめちゃめちゃ簡単じゃん。これ本当に温めるんだけど。ちょっと待ってね。ドアに入ってってみようか。こっちは何なんだろうな。こっちは、なんかガチのやつ来た。なになにこのちくわブロックをブラパンとこに落とせて。これめちゃめちゃむずくないか。おっむかおっむかさまくせ。頼む当たってくる。くっそマジであのオープンどこに落ちてんだよ。これ相当時間がかかるって。どの辺からオープンを触ればいいの。ここか。一貫通当たりじゃダメなんだよな。そうだよな。これが当たってみようか。全然違うって。俺のレツも回んなくなってきてるって。でもねロレツが回んなくても僕はずっと喋り続けるさ。見てて。わぁ来いやったー。お前ピースイッチ邪魔すんだよ。こんなの大丈夫。
やられるし、当たった当たった、よかった。手裏剣級飯を食べるな。ではこのピースイッチを左下に落とせということでしたね。これで何が変わんの。何も変わってなくない？降りてみようか。あれ降りれたね。でこっから土管かなんか、あやっぱ土管があったね。これでチェックアップポイント頼む。なんで。もう期待させるなんて。こっちは今の地位待機で疲れてんだよ。こっちはなんだ、隠しブロックがないのけ。じゃあドアに入っていきます。右上も行けそうになかったもんな。ウェイトアウトタイム、ピースイッチが鳴り止むのを待てってことか。ピエー、だからここでピースイッチを踏む。そしてこのピースイッチが鳴り止んでから降りればいいんだよな。それが違ったら僕はもう分かんないよ。お願いします、神様。ピースイッチが鳴り止んだね。さあ土管に入っていこうか。これで中間ポイントが取れる。やーさあもう怖いもんなんて何もないぜ。こっちは中間取ってんだからな、何でもかかってこいよ。下に降りてみようか。いや中間ポイントっていいな。罠に引っかかってもマジで何とも思わなくなるね。心の安定剤ですよ。さあ回路を取ってきて、でこの状態で、うん、カエルめちゃめちゃ動きにくい。ここはどうすればいいの。右のこの場所怪しくないか。燃えるぜ。ならば上の土管か右か、こっちの土管から調べてみよう。土管は入れそうにない、なら右に行くまでよ。さあピョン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 行ってくれ。で下に降りて、なんて書いてる。 CAKE ケイクかな。あ、もしかしたらこれケーキってこと。あはは、かわいいね。ハッピーカエルデイ。この砲台の裏にドアが見えた。で、いつがあるってことは、ここギリギリまで行けば砲台がいなくなりますよみたいな。やっぱそうだよな。さあドアに入っていきますよと。で、どうしようか。今度ピースイッチが鳴り止んでから入る。いや、もう入ってしまったけど。もう待ちきれない人間なんですよ。え、この土管に入れってか。え、無理じゃないこれ。なるほど、そういうことをしてくるんだね。面白い仕掛けばっかりだな。何ここ、またさっきの場所じゃないの。いや、こっちしか行き道はなかったはず。左は行けないの。もしかしたらまたさっきのアンチ。いや、ここ違うかもしれないもんな。そうだよな。くそー、じゃあこの土管に入らなくちゃいけないんじゃない。どうやってっていう話だよな。下からバネが出てきたから、もしかしてこっちに隠しブロックがあって。うわ、やっぱりな。全然わかんねえってこんなの。さあ土管に入っていこう。そろそろゴールよ。いやまだまだだよな。さあカエルいなくなった。でこれは何、上から走っていけってか。ジャーク、ナイス。そしてファイヤーフラワー取りの。あーあーあー、カニバラ。まったく、カニ待ってんじゃないよ。下のファイヤー取ったら右の方からもう抜けていいんじゃないか。そうしないとまた閉じ込められるような気するんだよな。下全部オンプブロックですみたいな。だからファイヤーを取ってこっちの方から抜けていく。うわ、こっちも隠しブロックあんの。うわ、どうしよう。一旦右から走ってジャンプ。よーし、隠しブロックはないよな。で、溶かします、溶かします。で、鍵がいるのか。うわ、どうしよう。このカロンの甲羅で多分ね、鍵を取らなくちゃいけないと思うんだけど、もう3分の1だって。素直にね、これが鍵じゃないと思うんだよな。だから一番右、ほら、つかまん。いや、全然いい。どっち、もう両方頼もうか。左かよ。え、頼む、頼むくんだ。あー、よっほほほほし。ナイス発射神経。なんだお前。右に行き過ぎたのが原因なのでしょうか、それとも左の氷を溶かしたのがいけなかったのでしょうか。じゃあ左の鍵を取ります。これで風はいないよな。え、なんか原因だったんだろう。多分右に行き過ぎだったんだろうね。じゃあドアに入っていきますよっと。そろそろゴールを見えてもいいんじゃない。いや、まだか。何、ここに入っていけってか。なんかいろいろ行き道があるね。あ、ちょ、お前ダメだって。帰れピーピーじゃねえんだよ。何踊ってんだよこのカロンの甲羅も。さ、もう全部一旦調べておこうか。これは息アップね。じゃあドアに入っていきます。やり直しはガクー。なんかさ、今日めちゃめちゃトロールしてない？すげえ頭使ってる感じがする。僕もう頭パンクしそうですよ。来た、あの鉄球がこっちに向かってきて砲台が落ちる。だから始めに行こうか。よしお前ゴール掴んで変な場所にやれないよ。これゴールできるよな。
隠しロッカーない。ということはこのゴールは俺で待った。よっしゃいや、これといったバグはなく、すげえいいコースでしたね。めちゃめちゃ楽しかったです。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ作るコースはこのコース。人力ではクリア不可、テレポート全自動。説明文に全手動でクリアできたらいい意味で頭おかしいって書いてるんですよ。このコースね、 X でもらったんだけど、全自動は全自動でもバグを使った全自動らしいんだよね。いや、これめっちゃ面白そうじゃない。今までバグを使った半自動っていうのはやったことあるんだけど、全自動は見たことないかもしんない。めちゃめちゃ狂ってるんだろうな。それじゃあやっていこうか。クリア率は60%で、コース名がテレポート全自動って書いてるから、ワープするようなバグが主流になってくるのかな。で、ゴール条件が50コインを3枚取ってからゴール。さあ始まった。僕ね、もうコントローラー置いてますよそこバグ使ってんじゃないよ。ブロックもすり抜けるし、ワープもするしさ。いや、でもこれめちゃめちゃ調整すごくない？確かコース名に人力では不可、説明文か、説明文では人力不可って書いてたけど、人力でしようと思わないわ。絶対無理でしょこんなのでもめっちゃ調整すごいすごい。もうね、絶対やられるって分かった時にワープしてくるんだもんな。これは無理なんじゃない？いや、おかしいって。あー、やってるやってるもうなんでもありじゃん、バグ使ってたらさ。で、最後どうやってゴールすんの？もうむちゃくちゃいや、でも本当にここまでバグを使って調整する全自動、相当苦労したんじゃないかな。いや、すげえ楽しいコースでした。どうもありがとうございます。そしてご視聴ありがとうございました。ちょっと待って、人力では不可とか書いてましたけど、僕は一でも人力でいけない。